ワンちゃんいないかな。うわ、今日寝であるな。大丈夫かい。よし、はい。開けてみよう。うわ、お寝でがあるや。反応ないですな。うわ、反応がない。反応もないな。いいかな。マップフレップいくの。マップフレか。おお、こっちの字。小さいけど、こっちの字。はい、ありがとう。もう一匹いないかな。死にか当たりやったけど。死にかなんか当たりやったけどな。言わんかった。反応ない。移動だ。怖いねんか。低い悪いな。なんでね。人が入ってるの。おお、意外にでっかいな。おお、虹が近いな。はい、ありがとう。クレームしよう。
一緒か。おや、お前は小さいな。これは15センチ目。一緒にだろうな。もうあんたと遊ぶしかないな。なんかもうイエスだよ。魚いないな。イエスしかやってるな。これ大きなイエスなんですか。イエスしかいないのかな。しんどいですな。石にっぽいな。はい、石にしかいないのかな、もう。もまで知ってる。こいつは20ぐらいな。あ、モラサメか、前から立ちはしてるのは。